あとはこいつらを倒すだけだ。やるぞ麦わら。麦わら、どこだ。俺から逃げられると思うなよ。ジェットピッグマン、もう着いたのか。こうなったら先にあいつをぶっ飛ばそう。ビッグマムだと。カイドウを倒す邪魔をしやがったら承知しねえぞ。行くぞ。止められるもんなら止めてみろ。絶対なんか怖い麦わら。この島にいるのは分かってるんだ。麦わら、命取られる覚悟はできてんだろうな。うるせえ。お前こそ俺の邪魔するな。来い、ビッグマン。俺の力を思い知らせてやら。俺の計画を台無しにしやがって。お前の首取らなきゃ落とし前がつかねえ。だったらお前もここでぶっ飛ばす。誰だろうと、お前に逃げねえ。最悪の世代、生意気なガキどもが俺に立てつくんだね。温厚がどうした。てめえらを倒す覚悟で俺は海に出たんだ。Okay.
撃で吹っ飛ばされる。小僧がたった二人で俺を倒そうだと。やっぱり強えな、カイドウ。俺の全力を受けてみろ。よし、スネークマン。よっ、黙るバカザル。お前こそ足でまといだ。へこむな、ガキど。誰をぶっ飛ばしたんだ。まだ心は折れねえよ。潰して俺の戦力に加えてやる。ふざけんな。俺は海賊王になる男だ。話にならねえ。最悪の世代だと笑わせるんじゃねえ。お前らがやってんのはただの海賊ごっこだ。貴様、カイドウ、お前、バカめ。こんな野郎と組んだくらい俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるなと図に乗るな、麦わら。俺の下につく気がねえならもういい。二人仲よく死ねえ。かつてこの世の全てを手に入れた男、ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース、その宝を狙い世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。自分でなることにしたんだ、海賊には。お前なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。おお、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りを上げろ、大金。出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。10年後。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃ、行くぞ。海賊王に俺はなる。
富、名声、力、この世のすべてを手に入れた海賊王ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は人々を海へ駆り立てた。夢を追う者、力を求める者、そして平和を願う者、それぞれの思惑が渦巻く世界で人は挑み戦い続ける。いくつもの冒険と可能性で満ちたこの海の果てに一体何が待ち受けているのか。世はまさに大海賊時代。おのおのが目指すその先でまた一つ新たな冒険が始まろうとしていた。上がれ心臓の音。ぼちぼち時間だ。ほう、俺とやる気か、アホコック。おお、マリモくん生きてたか。360分。俺も混ぜてもらおうか。360ポンド。ほう、俺は進軍する。心臓の音、別に期待もしておらんがの。三刀流、核を取り申した。もうやめとけよ、これくらいやってもらわねえと船長は交代だ。おいおい、うざますぎるだろ。どうやら手詰まりのようだ。救援を待つしかない。誰が相手でも救ってみせる。叶うまい。言ったはずだぞ、キリンジャー。気が高え。本気でいい。いいぞみんな、とにかくぶっ飛ばせ。このままじゃバカにされても仕方ない。私一人
押し返してみせる。俺に任せろ。アックス。ビズリー。ヤックオドリ。清涼。いい場所だな。もらうぞここ。強くなったなルフィ。やろうな。お前らに用はねえよ。ただのない動きだ。さらに腕を上げたばりだ。くそ、敵もそれなりの戦力を揃えていってわけだ。来た、この音。油断したか。刀に意志が伝わり。いいぞみんな、とにかくぶっ飛ばせ。やるじゃないか。それでこそ戦いがいがある。相手になるぜ。その覚悟があんならな。1枚上手だったか。負けねえよ。俺は海賊王になる男だ。これぐらいやってもらわねえと船長は交代だ。いけない、なんとかしなければ。306、かわいこさん。変な目で見るのやめてください。これで片付いた。さっさと先に進むぞ。見事だが、任務完了まで気を抜くな。少し燃えてきた。ヤッコウドリポケット、ポケット、ポケット。こりゃ逃げた方が良さそうだな。よし、次に切られてえのはどいつだ。おお、強えじゃねえかよ。あれ、心臓の音。行くぜ、遅れるな。お前が相手だ。本気でやらせてもらう。下っ端が潰してやる。くそ、なんだよこいつ。世界を敵に回そうが関係ねえ。これくらいやってもらわねえと船長は交代だ。今お前らに捕まるわけにはいかねえんだ。無駄のない奴だ。さらに腕を上げたか。敵に回ってもあんたすげえよ。これが俺の最高に。くそ、俺のバカ野郎。俺が強いのは知ってんだろ。強くなったなルフィ。俺のプライドはズタズタな。上がってこい。続けようか。いいぞみんな、とにかくぶっ飛ばせ。ソン、ポケット、ショーン、ホークウィップ、セリュー、ホークウィップ、よっ、ホークウィップ、360ポンド、ホーソン。はい、クソドック、俺の足引っ張んじゃねえぞ。よりによってなんでこいつと。せいぜい俺の邪魔はするなよマリモ。ロボット、
この縄張りは俺たちのもんだ。見事だが任務完了まで気を抜くな。さあやろう。かっつけ上がって。言われて消される玉じゃねえんだ俺は。世界一の戦力を見せてやる。オーダー受けたまわりました。海のコックに逆らうとどうなるか。ふう、味わってみるか。クソ野郎ども、ついてくぜ。シャッター。やっぱコリエ、コリエ、シャッター。わじゃのアクシー。カジキのケース。じゃあそれだ。よしよっ。あなたはルフィさんの仲間、負けられません。コリア、マジだけが全てを。コリア、エポール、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 いくぜ。あの君、入れちゃった。マジ、救急。この場所は僕が守ってみせます。
お願い、弟たちを止めるのに協力して。ここは俺がもらう。苦情はお断りだ。やるじゃねえか。俺も遅れてたまるかよ。よし、俺も本気でやるか。よし、ここでくたばるわけにもいかねえ。撤退だ。次に降ろされテーマはどいつだ。それで終わりじゃねえだろ。あいつ調子乗ってんのか。トリエ、トリエ、エポール。こちら戦闘丸、目標付近に到着した。これより任務を開始する。オラブレス、エポール、俺の縄張りだ。誰も立ち入るな。おい、なんてすげえ力だ。今に見てろよ。ドーン系か。戦力に加えてギフターズを指揮させるのも凌駕する。いけ、判定。こいつらまともじゃねえ。ドーン系もその程度。ギフターズと対戦に。へえ、おいしいとこ持ってくじゃねえか。やめんじゃねえぞ。いやだ、シンパチクーキーソン。じゃあたとえ世界最強の剣士でも俺のバリアは切れねえ。おお、面白い。俺の剣を知ってなお。改めて俺を処刑してみるか。やるだけ無駄だろう。なんて野郎だ。ワイドガードを破るとは。そんなんだからろくに処刑もできねえんだ、腰抜けだ。あら、ずいぶん張り切っているのね。やれやれ、情けない。あれ、
までだ。もうあの頃の俺とは違う。出来損ないにやられる気分はどうだ。いい働きだ。褒めてやってもいいか。何をしておるんじゃアホ。油断したな。恨むなら弱い自分を恨め。いいじゃねえか、その勢いで蹴散らしちまえ。何人倒れようと俺には関わりのないことだ。もうあの頃の俺とは違う。出来損ないにやられる気分はどうだ。これがあのサンジだなんて信じられない。いけない、なんとかしなければ。まあ、こんなところね。ワノ国を開国するんだ。あのお方のために踏ん張るべ。待ってて軍道、今助けるべ。
させんがね。よっ、私と戦ってみるかね。後悔することになると思うがね。僕はおでんだ。マリカブラ。まだ終わってねえのか。まとめて干上がらせてやるぜ。雷鳴死ねはないかね。見たか俺の力。よっ、いざー。その調子でやっちまえ。無理か、無理じゃ。こいつらの思い通りにさせんじゃねえよ。バカだ。バービアン、止まれ。バービアン。最悪の世代のやつを見かけなかったか。あいつらのせいで僕の人気は。やるかよ。しょうがねえ。そこまでの僕はおでんだ。聞かねえね。僕だ。自由に戦うんだ。やるじゃねえか。おでんは誰にも止められない。そうだろう。あいつバケモンかよ。スモの戦士っていうのはあんなやつのことか。いざって時に使えねえやつほどくだらねえもんはねえ。見てて。なりかぶれ。さあこんなところでしくじるとはな。誰が立ちふさがろうと僕は負けない。なかなかやるじゃないか。これを誰だと思って。バリアビリティ、負けんと
気を楽にしろ。すぐに終わる。許されたいようだ。いいだろ。シャンブルズ、刻んでやる。いい場所だ。僕がもらうぞ。消されたい。僕はお膳だ。くだらねえ時間を過ごした。俺のバリアは最強無敵。よし、俺の指示通りだな。そうだ。倒されてやつはドイツだ。マリカブラ、マハ、くそ、どうにもならねえ。光月おでんが打ち取った。僕の人気を奪わないでくれよ。やられちまったか。魔術神拳、バリバリの俺とやる気か。その度胸が本物か試してやる。悪いが押し通る。やるじゃねえか。ふざけやがって。これが光月おでんの力だ。いざ探しにしてやっちまえ。てめえらの武器をよこしな。雷鳴発見。昔から俺の方が強かったよな。勝負も勝ち越してくれ。バカ言え。引き分けだっただろう。しかも今は俺の方が強え。あの喧嘩を止めてくれ。この喧嘩拙者が収めてみせよ。炎を切り裂くことこそ狐火竜の王だ。決着をつけてやれ。マリカブラ、しくじった。僕だって自由に戦うんだ。なかなかやるじゃないか。俺はもう怒りで物も言えねえよ。
よくてくたばれよし手を組もう戦い方は誤ったか僕の勝ちだ君の熱い炎エースを思い出したよすげえな俺も負けねえべマリカブラシ引くしかねえここで死ぬわけにはいかねえんだあのエース様に勝っちまうなんて夢でも見てるみてえだべすごいぞ僕も遅れは取らないこれはまずい事態だよし手を組むでござる よしみんなご苦労うずうずしてきた開国せよ行こう自由な海へここで始末するしかねえな。愛は世界一ガードの堅い男。したがって、目の攻撃も効かねえ。させてもらうぞ目的に一歩近づいた俺たちは革命者の自由を守るんだリキ先輩またお会いしてえなてめえ今麦わらの名を口にした奴の居場所を知ってるならハゲ海軍誰か知ってても教えるわけねえべよほっはっやっほっこれが侍の力を倒すほっおい加勢してやろうかほっやっほっほっやっほっおーしゃほっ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 ランチャーしろあとは俺がやるおとん二刀流ここを奪おうとは愚かなことだホワイトランチャー
しっしゃー次はこうはいかねえからな。すまねえな、お前には恨みはねえが、その能力は嫌いでねえ。やりやがる。俺たちも続くぞ。仕方ねえ、ここは手を組むぞ。また革命軍が我々の邪魔を。相変わらず目障りな奴らだ。あいつらより先にあそこを落とせば優位に立てそうだ。急ぐぞ。おっと、昔のよしみで見逃してくれよ。お前では俺の速度についてこられない。見るほどすらできないだろう。大げんに白滝、人思いにパワーで潰してやろう。潰してやろう。いかん。もう年なんだから戦場に出てこねえでくれよ。昔から強かったけど今はもっと強い。ここが上手なのか。おっと、勝だった。まさかこれほどの力を持っていると。誰だか知らんが打ち取ったり。爪だ。まだじゃ、その程度では満足できぬ。竜の爪の力貸してやろう。こんなバカなことはない。お前の属する政府はもうすぐなくなる。俺たちの手でな、いい戦果を期待してもいいかな。黄金白滝。大事な一戦、負けることは許されません。強くなる。何してんだ。これが侍の力。やりやがった。運がいいな、海外の剣士に会えるとは。やりやがった。これは爪だ。とはとっとはっとはっとはっと。こんなところで俺は誰にも止められん。よくやった。これで戦況が好転するか。こりゃいけん。やられた分をやり返しとかねえとな。俺を倒す。何してんだ。痛むる趣味はねえ。喉笛引き裂いてそれで終わりよ。美しいものが勝つ、初めから見えておったことじゃ。こりゃ愉快だ。